うさぎ放送局アフタヌーンエクスプレス。動画コレクションじっくり編。うさぎ放送局。
動画をご視聴いただきありがとうございます。この後動画振り返りぜひ見てね。はい、皆様こんにちは、としあきです。それでは動画振り返り、今回も行ってみたいと思います。今日の動画は高松駅で折り返す高徳線1500型オレンジタウン行きの入線編成動画、そして発車の動画となります。はい、今回は1500型ですね、 JR 四国の1500型のディーゼルカー1両編成ですね、こちらの動画となりました。高徳線なんですけれども、高徳線は結構ね、まだラッシュ時は国鉄型のディーゼルカーも使ってるかなとは思うんですけれど、昼間とかはもうね、1500型か、まあ、1200型かが多いかなと思います。まあ、1200が来たらね、ちょっとねアンラッキーかなとは思うんですけれど、1500型のね車内のね設備が良すぎて、転換クロスだしね、はい、まあ、そんな感じで今回1500型ですけれども、1500型ね、前も動画作りましたけど、1500型ねあんまり乗る機会ないんですけれど、まあ、乗ったことはありますけれど、結構ねいい車両なんで、はい、またね乗りたいなと思ってたりしております。まあまあ、この1500型のね車内がね、7200もね同じような車内だったらよかったのになってね思いますけれど、7200はね残念ながら7000型とかね、ディーゼルカーだったら1200とかと同じようなね感じになりますとね、はい、まあ詰め込めるのでね、そっちの方が、1500型はねそんなに詰め込めないのかな、うん、そんな感じですよね。で、今回オレンジタウン行き、まず入線をしてきたのは高松止まりとして入線してきて、でそのまま折り返すっていう感じでした。で、入線はちょうどね快速マリンライナーの発車を撮影してたら、ちょうどね走り去っていったらすれ違いで入線してきたので、まあ、そのまま流れで撮影したという感じで、なのでちょっとホーム違いでね撮影になりました。だから停車のねちょうど止まるところのあたりは、はい、N2000系がねまあまあ邪魔してって言ったらちょっと悪いですけれど、まあ、止まってたんで映らなかったっていう感じで、はい。で、まあ、いつも通り編成動画とかもね撮影して、で発車の様子も撮影しましたけれども、うさぎ放送局、今回ちょっとね編成動画撮影してる時に、まあちょっと顔がね映ってたりとか私のねしてましたけれども、切るとかねしたらね流れも悪かったし、まあ別にいいかなと思ってそのまま使っております。なのでまあよく探したら、はい、映ってますね。まあそんな感じで裏話じゃないですけども話しつつ、まあ、あと顔出しの話とかはまたねラジオブログとかでもねまた話していこうかなとは思いますけれど、まあ、今回はとりあえず映ってたよっていう報告だけ、はい、自分で報告するっていうね、そんな感じでした。今回 あとオレンジタウン行きね、名前オレンジタウンっていうね駅名がなんか珍しいっていうね、珍しいというかなんかんっていうような駅名かなってね思うんですけれど、これはね JR 四国がなんか開発した住宅地らしくて、じゃあなんでブルータウンじゃないのかとかね、なんかよくわからないですけれど、まあ、オレンジタウンっていう住宅地をね開発したから、オレンジタウン行きが結構あるっていうね。本来だったらね多分シド行きになるんでしょうね。オレンジタウンの1個前シドで、シドは大きい駅なんで、なんですけれども、まあ、自分のところのね開発した住宅地だから、まあシド行きのところをオレンジタウン行きにしてるっていう多分感じなんでしょう。だから特急もねオレンジタウン止まったりねするんですよね。まあそんな感じでオレンジタウンの話もしつつ、今回は1500型の動画でした。今回の動画、まあ、いいな、他の人におすすめしてもいいなとね思っていただけましたら、高評価グッドボタンを押していただけると嬉しいです。今日の動画いまいちっていうね感じでしたら、まあ、低評価をね押していただいても構いませんので、また評価の方よろしくお願いいたします。またコメントとかもねいただけると読んでおりますので、まあちょっと余裕がなければ返信できないんですけれど、余裕があればね返信もしていきますし、また
チャンネル登録ね、お済みでない方、チャンネル登録していただけると嬉しいです。それではまた次の動画でお会いしましょう。最後までご覧いただきありがとうございました。ではまた次の動画をお楽しみください。